こんにちは、猫獣です。今日は猫のくしゃみと逆くしゃみについて実際の音と映像を見ながらお話ししていきたいと思います。それでは本編スタートです。皆さんは猫のくしゃみと逆くしゃみ、区別はつきますか？名称は似ていますが、比べてみると音や動きに結構違いがあります。今からお見せする映像は診察時に状況を説明するために撮っていたリアルな映像です。くしゃみ時の音や顔、体の動きなど聞き比べてみてください。猫のくしゃみと逆くしゃみのリアルな映像と音声が流れます。なお、どちらも今は大丈夫です。びっくりする。あ、大丈夫ね。うん。偉かった。ご飯きちんと食べたね。
薬をもらってきました。シエルはストルバイト体質のため病院用pHコントロールチュールに混ぜています。お薬はこんな感じに粉にしています。お薬タイム。チュールが美味しいようです。もぐもぐ。お薬ごときれいに食べました。最後までペロペロします。この後動きたがらなかったので、ポータブルケージの中にフードボールを入れたらカリカリも食べ始めました。顔つきが険しくしんどそうです。お腹は空いているのですが、鼻が詰まっているせいで食欲はあるのに全部は食べきれず、この日は残してしまいました。匂いを立たせるためにカリカリをぬるま湯に浸してふやかしご飯にしました。ひたひたです。フードの匂いが立っていて食欲をそそります。食べました。シエルは味のついたお湯を先に飲んでからふやかしたフードを食べるのが好きみたいです。この日もお薬はふやかしご飯の前にチュールに混ぜてあげています。シエルはふやかしご飯が結構好きで、ふやかしたらいつもの量を食べてくれました。完食。周りに残った分も食べます。ペムペムタイム。もしお家の猫ちゃんの異変に気づいたら、飼い主さんの観察眼は確かなので動物病院を受診することをおすすめします。診察時に症状が出るとも限らないので、受診前に動画を撮っておくと説明しやすいです。この動画が少しでもお役に立てたら幸いです。ごちそうさまでした。ご視聴ありがとうございました。それではまたお会いできる日を夢見て。シエル&猫獣。